メだ。うん。よかった。いや、なんか、わかるよ。なんかこういうのってさ、ハッピーエンドになるってのはわかるんだけど。いや、でもそこまでの過程がしんどすぎたな、これ。うん。いや、マジでよかった。ダメだ。ごめんごめん。あ俺マジでダメなんだよ。本当に。なんかちょっと感動系みたいなオチされるとさ、いや、マジでよかったな。もうなんかコメディとかで笑うのもダメだけど、ちょっとあんまり泣くのも良くなかったわ。でもさ、こういうの見ると、改めて思うよね。こう、好きになった人と一緒にいれるのって当たり前じゃないなって。うん。君といれてよかった。本当に。君でよかったなって思うよ。うん。大丈夫。ごめん、大丈夫。ありがとうね。ありがとう。うん。ねえ、抱きしめてもいい？そうなんだけど。なんだろう。うん。なんか、聞いてみたくなった。いい？うん。ありがとう。あんな風にさ、悲しい思いとかはさせないから。まあでも、もし、万が一、本当そんなことはないようにするけど、こう、俺に遠慮とかしてさ、言いたいことを言えなくなったりとか、寂しいと思ってるのに我慢することとか、なんか、そういうことが、今後この先、あったとしたら、それは、溜め込まないで教えてほしいなって。まあ、言えないから溜め込むんだろうけど。でも、一人で泣いててほしくないなって。泣くなら俺の前で泣いててほしい。まあ、
泣かせないようにはするけど。嬉し泣きは別かな。だから、なんかあったら、我慢しないで教えてね。俺もさ、超能力者でもなんでもないし、君の気持ちまで全部わからないから。だから、ちゃんと、教えてね。聞いた方がよかった。ねえ、キス、していい？自分で聞かせたくせに顔真っ赤。そういうとこは、最高に可愛いよね。やあ姫、今日の動画も楽しんでくれたかな？君にとって素敵な時間になっていたらいいな。また、俺に会いに来てね。いつでも君を待ってるよ。俺の可愛いお姫様。次会えるまで浮気しないで待っててね。